薪のサイズにもよりますけども、薪のサイズは直径の大きさと高さ、これが比例しますので、あまり直径が同じくらいでも長さが違うだけで割れる力、割るために必要な力は変わってきます。まずこれぐらいですと、この小型の斧、これぐらいが一番扱いやすいのではないかと思います。体力的にもこれぐらいがちょうどいいと思います。特に、先ほど振りかざす時に来ましたけども、持って振りかざす、この時に手がすっぽ抜けて飛んでいった場合、もしくは振りかざした時にすっぽ抜けて飛んでいった場合、その時を考えて必ず人がいる、危険物がない、そういったことも十分確認した上で割るフォームを、斧を通すところを決めていただいたらいいと思います。万が一ヒットしなかった場合、していただいたらいいと思います。では行きます。Keep it low key, keep it soft and spoken. I'm straight
このようにただなくなれば寝かした状態で切っていただいたらいいと思います。この場合こう切って割っていただいても結構ですし、一応これやってみます。こういう感じに割っていきます。形がこういった形でなかなか割りづらい場合は刃を先に当てましてで下ろします。重み当てた瞬間斧の重みが刺さると、要するに振りかざしてという感じじゃなくて、振りかざしながら当てた瞬間に、斧の重みで食い込ませるというようなやり方になります。Softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company.